はい、そこへ7を足します。さあ7挟めますか？挟めないね。だから7は2と5と増える。だから2を先に入れる。だから5を足すんだけど5がないから取って10足す、ね、そうすると答えが13になります。はい、じゃあ今度そこから7をもう一回取るんだね。7取れますか？取れないから10取って、はい、5をお釣りを先に入れて、さらに2円を取ります。はい、そうすると答えは2番と、はい、6とか入ってくださいね。はい、次3番です。はい、5番まで一緒にするからね。はい、3番は、はい、ご飯さんしてくださいよ。はい、一緒に入れましょう。まず、何本入れるの？5。はい、5は、お母さんへで5入れる。はい、その次に、何本出すんだな？9やね。はい、だから、9は4と5だから、4を入れて、5は入れないから取って10足すと。答えは14ですね、今。はい、そこから何本引くんかな？8引く。はい、8がないから、まず10を下ろしますね。はい、そして5を足して3を取る。ね。もう一回3を取る。はい。そしたら答えは6となりますね。はい。次は何番かな？4番か。4番ね。はい。6入れて、はい。はい、6入れますよ。6は挟んで入れてください。そこへ8を足します。8、重ねないから、8は3と5と覚えるな。はい、3を入れて、はい、5は足せないから5は5を取って10足すと覚えたね。はい、さあ引く何本かな？9。はい、9はない、当然ないから10を取って、はい、まず5を出します。そしてあといくつ取ろうかな？4。はい、4出してください。はい、答えこれになりました。はい、6足す。あ、まだ6足すの。はい、じゃあ6は重ねないから、まず6渡すときは1と5だから、1に足して5を渡せないから、そう、5を取って足す。はい、答えは11ですね。はい、あのみんなですね、5番までやりました。もう1台だけね。はい、いいですか？ありがとうな。はい、そしてここで、ね、はい、5を足します。はい、次7を足します。7足せますか？足せないから2に上げて5を取って10だね。はい、12になりました。今12になってやで。はい、そこから、はい、6を取るんやな。はい、6は6ないね。だからとすぐ10を取ります。そしてで、10からまず5だけ取ります。だからお釣り5を入れます。で、もう1回1を取ります。そしたら答えは、はい、まだ今6やね。で、最後に8を足す。挟めない。挟めないときは、下の3が挟んで、5は弾いて10を入れます。答えは14になりましたね。これで